はい、こんにちは。今回は最速のスピードスターたちが攻略された試合を紹介いたします。キューラー IBF 世界スーパーライト級王座ザブジュダーは5度目の防衛戦にアラン・ベスターを迎えました。王者ジュダーは試合によって好不調の波があるのですが、スーパーの夢を持つスピードスターで抜群のハンドスピードから繰り出す連打は速すぎて見えないため、多くの試合は序盤からダウンを奪う展開になっていくのです。5度目の防衛戦もスピードの差を見せつけ、序盤にダウンを重ね、あっさり試合を終わらせました。WBA、WBC 王者32歳の中と IBF 王者24歳のジュダーが激突しました。初回、ベテランの中はジュダーのスピードについていけず、多くのパンチを被弾いたします。1ラウンドは何もできなかった中ですが、2ラウンドになると英雄チャベスをも TKO した剛拳をヒットさせるため、プレッシャーをどんどん強めていきます。終焉は突然やってきます。中の強烈な剛拳がジュダの顎を打ち抜き、ジュダはダウンし必死に起き上がろうとしますが、酔っ払ったように倒れ込んだのでした。スピードが武器の WBA スーパーライト級王者アミール・カーンと、パワーファイターの WBA スーパーライト級暫定王者マルコス・マイダナが激突いたしました。序盤、カーンは鋭い左ジャブと速い連打を上下に集め、ペースを握り、試合を一方的に支配します。中盤からボディのダメージから回復したマイダナはプレスを強めていき、カーンをロープに追い詰め、左右のアッパーを突き刺します。このままカーンが逃げ切りそうだと思い始めた10ラウンド、KO 率9割を誇るマイダナのゴーダが火を吹きます。
終盤カーンは苦しい状況で耐える場面が多くなりますが、勝利への執念を見せスピードの連打を返します。WBA 世界スーパーライト級王者アミール・カーンは IBF 世界スーパーライト級王者ザブ・ジュダーと王座統一戦を行いました。24歳のカーンと33歳のジュダーとの新旧スピードスターが相まみえた一戦は、カーンが左ジャブを突きながら上下に右ストレートを打ち分け、一方サウスポーのジュダーは右ジャブを突きながら右回りを続け、破壊力のある左パンチを打ち込むタイミングを狙うスリリングな展開となりました。カーンの連打にジュダーが追いつけず後手に回り、迎えた第5ラウンド、カーンがさらにプレッシャーをかけ連打で前進し、クリンジの際に右アッパーをボディに放つと、ジュダーは前に崩れました。ジュダーを破った1年後にカーンは WBC 世界スーパーライト級王者ダニー・ガルシアと統一戦を行いました。ガルシアは前の試合で恐怖の男、メキシコの英雄エリック・モラレスを破って世界王者になり、23戦全勝 14KO の戦績を誇っていましたが、序盤カーンのスピードについていけず被弾を続けました。しかし第3ラウンド、強烈な左フックを炸裂させ、一発で形勢が逆転しました。痛烈なダウンを喫したカーンは執念で立ち上がり、なんとか第3ラウンドを乗り越えましたが、続く第4ラウンドにガルシアの厳しい攻撃に対し意を決して強打のガルシアと打ち合い逆転を試みましたが、ガルシアの強烈なフックを浴び力尽きました。モントリオールオリンピックで金メダルを獲得したシュガー・レイ・レナードはプロ入り後もスーパーエクスプレスと呼ばれたスピードを武器に無敗のまま WBC 世界ウェルター級王者となりました。挑戦者ロベルト・デュランはライト級で12度防衛し、ライト級では歴代最強と言われ、2階級を上げてレナードに挑戦してまいりました。王者レナードは27戦全勝 18KO、 一方デュランは72勝 55KO1 敗。この一戦はカナダのモントリオールオリンピックスタジアムで開催されました。この会場は4年前レナードがオリンピックで金メダルを獲得した場所でした。スピードのレナードかパワーのデュランかと注目された対決は、デュランが持ち前の野性味を発揮し序盤から荒々しく攻め立てます。
スーパーエクスプレス、レナードは後半に追い上げ、スピードの連打でデュランに迫ったのですが、パナマの英雄、デュラン有利で15ラウンドが終了しました。この勝利にデュランの母国パナマは大熱狂し、大統領専用機でパナマに凱旋しました。